あのさ、最近さ、ちょっと調子に乗ってない？ダダサバイバー界隈、陣営、運営、うん、運営だ。バン。いや、マジでさ、ちょっと最近調子に乗ってるとしか思えないよね。まあ皆さんご存知でしょう。これも何日か経ってるんでね。618スーパーセール。なんだ6月18日スーパーセールって。やっつけみたいなさ、セール。で、これ見て。もうね、価格がバカなんですよね。いや、まあまあ、この辺買いましたよ、僕。買いましたよ、7000円のね。これエピックパースセレクト欲しかったら買いましたよ。いや、たださ、なんだこれ、1万5000円って。もう調子乗りすぎだろ、これ。最大がだって7000円ぐらいじゃなかった、今まで。なんなんこれ誰が買うの ?1 万5000円で。しかもさ、クーポン10枚俺揃えたのよ。あ、これちょっといただきましょうか、俺。ログイン全部取りました。はい、コンプしてるんで、これをね、ちょっといただきましょう。これは欲しかったんで、まあまあいいんですけど、これはいいんですけど、このパックよな。チケット、最大5枚まで1回で使えるの。だから要するに半額になるんだけど、もう使っちゃったんよ。安いので、しかも。これ1500円のやつかな？と、これが7000円のやつ。もう使っちゃったんだけど、何この1万5000円。これ1万5000円で買うやついねえだろ。バン。まあ、要するに運営さんの狙いとしては、これ半額のね、多分7500円で買わせようとしてるでしょ。甘いよな。本当に甘い。もうね、最近ね、運営さんの、このダダサバ運営さんの、もう金に目がくらんだこの運営方式。セール品ばっかり出すみたいな。で、なんか新武器出さないみたいな。新武器は開発めんどくさいから出さないみたいな。じゃ、マジクソみたいなね、その状況が続いておりますが、ちょっと高すぎるよね。だってこれ見て。S 級エクセレントね。これ選べるでしょ？で、これは S 級が入ってないやつでしょ？で、これがランダムエピックでしょ？これガチャ100でもういらないよね。バン！全くいらないよね。いや、さすがに、買う気もないというか。で、なんか次コラボくんでしょ？なんだっけ、あの、チーズみたいな、あの、絵のやつ？チーズ。チーズくんのさ、チーズくんの、あの、チーズくんってなんだ？バン！チーズくんのなんかコラボくんでしょ？だから、もうこれはね、買う必要全くない。だがしかし。だがしかしなんですよ。まずね、物事ってのは結論から語らなくちゃいけないんですよ。やっぱりあの、後回しに結論を持ってくることによって、人って聞く気がなくなってくる。バン！すんごい今なんか言いづらかったね。聞く気、聞く気。ああ、言えたわ。聞く気がなくなってくるので、まあ、結論から言うと、この1万5000のパックをちょっと買おうかなと思います。半額じゃないけどな。半額じゃないけど買おうと思います。まあ、これね、今ちょっとね、カエル先生をね、ちょっと赤カエルにしようかなと思ってね、今企んでて、まあ、貯めてるっていうのがあるでしょ？で、あとさらにこのセレクトサバイバー、なんだろ、カってなんだ、かけらか。まあ、これ40枚でしょ？まあ、ランダムでもエピックでちょっと欲しいね、狙ってるパーツが出ればいいかななんて。で、これさらにこれカエルをさ、赤カエルにするためのね、いやでもちょっと待とうかな、なんか新ペットみたいに出てきたらちょっと使いたいんで、まあ、ちょっと待とうかなと思うんですけど、まあ、一旦これちょっと買おうかなと思います。いや、半額にしとけよ。なんで1500円の半額にしたんだろう。俺7000円ぐらいのロスだよね。なぜね、これ本当に買おうかなと思ったのは、このサバイバーの、これを見ていただきたいんですけど、星がね、星5になるんですよね。これはちょっとね、開けておきたい。これ、ダダサバイバー実況界隈で、もう最速で、こう、ラッキーキルをね、使いたいので、まあ、一旦星アップしとこうかなと。ここはちょっとね、将来のためにも課金みたいな、しとこうかなと思います。いやー、でもこれ、マジで半額ここに使わなきゃどこに使うのっていうぐらい、ないんだよな、これ。1号で行くわ。バン、うん、これ以上無駄なあれはないだろ。行きました。1万5000円。いや、ちょっとなんか嬉しいのか嬉しくないのか、ちょっと、嬉しくないな。うん、嬉しく、おっと俺欲しいやつ来たガチで。エピックパーツのさ、今さ、このなんだっけ。雷発生器じゃなくて、なんつうんだっけ、これ。今これ狙ってたんよね。レーザー、レーザー、レーザー。これをね、マジでね、集め中なんで、めちゃくちゃ嬉しいんだけど、これ。ピンポイント、いや、課金してよかった。バン単純。これもちょっと取っときましょうかね。新しいペット来なければ、コラボとかさ、その1周年記念みたいなさ、なんか、イベントが来るときになければ、まあ、買えるかなって感じですね。で、まあ、新キャラ来ると思うんですけど、一旦これキング131枚なんで、一旦ちょっと19枚入れますわ。新キャラ来るかもしれないですけどね。てか多分来るよね、うん、多分来るけど、まあキングはね、まあ後々も全然使えるんで、一旦19枚。さあ、これで150枚貯まりましたと。まずこれだ。いいですね。で、こっからなんよね。で、3を作り上げていかなくちゃいけないんだけど、これとりあえず1とつか。いや、長えなあ。あと6枚エピックのこれあと6枚必要ないよな。
これさ、アカテックさ、やばくない？敵をロックオンだよ。ボスとエリートが優先、これ絶対強いでしょ。まあ、というわけで、まあ、ちょっとさ、そうだ、キング上げ忘れてたわ。キング上げましょう、星。さあ、これで、星が、星5。きたー。ラスト300枚。は？ちょっと待って。俺、この流れで言うと200枚かと思ったんだけど、300枚。マジ？ちょ、えぐすぎない？これちょっと。ペット、あー、これはすごい。100連できる。いや、これはちょっとね、待ちます、これは。一旦待ちます。この後の展開をね、ちょっと見ますわ。何もなかったらカエルにしますんで。まあ、というわけで、まあ、そんな感じで、星5のキング、ぶちかましていこうと思います。もうみんな、もう動画といえばさ、苦内か破壊の力じゃん。甘い。S 級の中二病といえば、ライトチェイサーだな。S 級の中二病武器といえば、ライトチェイサーでしょ。これでですね、ちょっと今、これ貯めてるんで、メインチャレンジ貯めてるんで、ここ行こうと思います。いやー、でも本当にもったいなかったな。いや、俺マジでさ、今回の1万5000円のやつ全く持って買う気なかったの。だからさ、全然1500円のにさ、チケット使っちゃった 50% 分で1万5000円の普通に買ってるっていうのは、どうですかこれ。これバカだなと思ったらコメ欄に男気あるわみたいな自分ちょっと慰めてくれる慰めてほしいわ、なんなら。心がちょっと辛かったわ、1万5000書きすんの。なんだっけ、近々来るコラボ。あ、そうだ、スポンジボブだ。やっと思い出した、スポンジボブだったわ。そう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 。なんか新しいキャラクター出そうじゃない、なんかスポンジボブの。そしたらキング需要なくなるのかな。いや、でもキャラクター出すかな、そんなに。いや、でも出すよな、初コラボだもんな。1周年イベントがさ、ないじゃないですか、現状。詳細が来てなくて。ワンチャンよ、ワンチャンスポンジボブコラボが1周年記念イベント的な、なんか立ち位置になるのかもしれないよね。わからんけど。これ今思ったんだけどさ、このステージ15分じゃん。辛くない？新チャプターやってるわけでもないんだよね。メインチャレンジの割と楽なところ、まあ、70ぐらい。楽なチャプターやってんの、メインチャレンジの。なんでやってんだ、これ。なんか雑談動画みたいになっちゃったけど大丈夫。さあ、というわけで、まあ、こんな感じで、ほぼほぼ、もう最強状態なんで、まあ、あとね、ラスト1分でボスなんですけど、いや、このね、やっぱりね、キング強いね。星5のキングよ。多分前人未到じゃねえかなと思うんだよね。で、ラストラッキーキルまで300枚なんで、ちょっとね、次のセールとかでバチコリちょっと買っていこうかなと思います。はい、もう先が見えたんで、もうゴールが見えた時の俺は強いぞと。で、結構前の動画で、今、アカテックパーツ、まあ、唯一持ってるのが、ミサイルなんですけど、そのロケットのダメージ量が見たかったって言ってたんですよ、コメント欄で。皆さんね。なので、今回この試合終わったら、ダメージ量を見てみたいと思います。多分、だいぶいってると思うよ。多分、俺の場合、アカテックなんで、破壊者よりも、なぜか、ロケット、ミサイルのが、火力出ちゃうんだよね。破壊者超えてるっていうね。なんだこれ。なんだこれ、おい。ずっと、おー、ガガガ。で、これを倒して、ぶっ倒してって、さあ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 、はい、倒しました。簡単ですね。さあ、ちょっと最後見てみましょうか。多分、破壊者より、ロケットのが、ほら、1点ですよ。41.4B。アカテック取っただけでこうなるんですよ。皆さん、これを踏まえた上で、どれをアカテックにしたら強いとかっていうよりも、なんか、どれでもアカテックになったら相当強くなるっていう、なんか、認識の方がいいんじゃないかなと思いますので。まあ、多分、皆さんの考えだと、破壊者一択じゃねえかと思うんですけど、まあ、他のアカテックでも全然強いよっていうね。まあ、何が言いたいのかっていうと、まあ、課金は計画的にと。ほんと失敗したわ。はい。まあ、そんな感じで、まあ、今回ね、セールね、1個ね、1万5000円のね、でかいの買ってみたんですけど、はい、バカです。俺に任せとけ、はるパパに任せとけ、文句があるなら俺に言え、俺に言え、くだらないライムは僕かればって流しとけ、最高にクールな時間の始まり。 Soon on the country ホログライスステージも淡い